こんにちは、オムです。今回は星4最強センターバック、ザカリア選手を紹介していきます。はい、ザカリア選手はコスパ最強のアンカーとして有名だと思いますが、センターバックの方がよりコスパ最強になっています。はい、ザカリアのセンターバック育成を初めて知ったという方は見ていきましょう。はい、まず DMF での育成だと総合値は90。はい、能力高くてスキル優秀。はい、強い星3ですね。はい、これがセンターバック育成してポジティブアイテムを使うと裏総合値95。この高さは驚きですよね。はい、十分ガチスカでもやれそうですね。はい、絶好調では裏総合値が103。能力は星4じゃないですね。はい、星4最強の一人、富安選手と比較してみましょう。はい、ドリブルパスはザカリアの方が低い。守備も全体的に低い。ですが、アグレッシブネスは7勝ってます。スピードは8、フィジカルコンタクトは9勝ってます。ジャンプとスタミナは大きく負けてますね。はい、個人的にはどっちが強いかは選べないですね。日本人として富安を選びたいところですが、まあ、このザカリアの能力好きだし、まあ、あとはポジショントレーニングアイテム使って覚醒する選手好きなんで、まあ、どっちか選べと言われたら、まあ、ザカリア派ですね。はい、気になった方は獲得してみてください。